今は任務中なの。私情を挟んではダメ。これは仕事、これは仕事。何でしょう。なんだか負けた気分になるじゃない。道を歩いている最中だ。気を抜くのはいただけないよ。別に気を抜いていたわけじゃないけれど、というか誰のせいだと思っているのよ。すみませんでした。気をつけますわ。そうしてほしいな。僕も君がもし怪我をしたら心が苦しいからね。また心にもないことを。お気遣い感謝いたします。ですが私たちはあぐれの気配に疎いですから、先住院さんもお気をつけて。そうだね、君の言う通りだ。僕なんかに君の尊いご助言をありがとう。痛み入るよ。昼間のことなんてなかったかのようね。私一人が苛立っているみたいじゃない。って、いけないわ。冷静になるの。落ち着くのよ。千住院さん。どうした？はぐれの気配か？はい。ないというのか。属性がわからない。有効な攻撃手段が見出せない。だったら私がやるしかない。すればきっと今に大きな被害が出てしまうもの。私が相手になります。おい、どうすればいい。どうすればこのはぐれを仕留められる。私の言霊じゃ決定打を与えられない。千住院さんの断撃が通るように。硬い皮膚をどうにかする。破れて。
く何か言わないと。鬼の能力は有効かもしれません。こいつは俺らが抑えますから。千住院さんは彼女を。分かっている。言わないと。苦しい。しっかりしろ。おい、危ない。なんだ千住院さん。諦めろ。とにかく今は自分たちが優先だ。何を言ってるんですか。どうしてそんなひどいことが言えるんです。早く住吉さんを。こんな時に。おい、動けるか。危ない、今すぐ引くぞ。おい、泣くな。ここで泣いててもどうにもならない。それとも君まで死にたいのか。住吉さんは死んでない。まだだって。住吉、しっかりしろ。お前はさっさと住吉を連れて行け。俺とこいつが抑えるから。先住員さんたちも早く。あ、分かった。君も出血がひどいな。置いていくの？私たちだけ逃げるっていうの？今は自分の心配をするんだ。私に力さえあれば、私がもっと強かったら、住吉さんは。保健室、清涼院に戻ってきたのね。お、目が覚めたか。先生、
おはようさん。つってももう夜だけどな。夜、どれだけ時間が経ったんだろう。住吉さんは、動かすな。腕、すげえ血出てたんだからな。腕、頭は打った気がしたけれど、腕なんて怪我したかしら。鬼の爪を受けたんだろう。かすり傷だと思っても、鬼の能力によってはその傷口が後から広がることもある。ま、見たところこれ以上傷口は広がらないだろうし、とりあえず安心していいぜ。で、今はそんなことはどうでもいいわ。他の方々は、住吉さんはコーチですか？嘘じゃない。来たか。あいつはどうしている？もう目は覚めてるぜ。安心しろ。そうですか。目が覚めない怪我ではなかったからな。それくらい分かっている。もう治療は済んだのか？ああ、だから後の話はよろしく。俺も住吉の件でいろいろやることができたからな。そうか、分かった。ご苦労さん。涙止めなきゃ。よう、調子はどうだ？いいわけねえか。ほら、泣くな。おい先人、そこでボサッとしてねえで、お前もこっちに来い。ご苦労だった。お前ら二人にも今日は負担をかけたな。いえ、犠牲者を出してしまうことになり、僕としても自分を不甲斐なく思っています。不甲斐なく思う？ま、あまり背負い込むな。この人が背負い込むわけがない。で、今回退治した鬼の話だったな。続きを聞かせてもらえるか？今までのはぐれとは全く異なる鬼でした。まず体が巨大化していて、外見は落ちた姿そのものなのに、まるで知能が残っているかのような。うん、それで斬撃が効かないだったか。他には？そういえば応援は？今日も来ませんでした。政府直属の組織の人たち、そういえば今まで一度も来てくれたことがないわ。どうしていつも来てくれないんだろう。もう疑問にすら思っていなかったけれど、おかしいわ。そうか、なるほど、わかった。今のお前たちじゃ無理だな。僕たちでは？え？は？今のお前たちじゃ無理だと言ったんだ。
そんなはぐれがいる以上、お前たちを再び町へ放り出すことはできん。ですが。ですがなんだ。戦えますってか。現に犠牲者も出ている。お前が自分も他人も守れるなら問題ねえが、それもできねえなら戦えるとは言えねえだろう。王国のはぐれは今までとは違う。容姿、能力ともに本来のはぐれとは異なる異質なはぐれだ。それに応援もお前たちが交戦中に駆けつけることができない。駆けつけることができない。あの日下先生。なんだ。質問は答えられるものしか答えないぞ。どうして応援が来られないんですか。主ならともかく鬼は妨害されている。僕たちが鬼と接触している間、もしくはあの町全体に鬼の気配が広がらないように気配を抑える術が敷かれている。そうではないのですか。鬼の気配が遮断されているような術、それってまるで清涼院を守る結界じゃない。その通りだ。どうやらはぐれと人間が対峙した瞬間にその術は発動されるようになっているらしい。ここしばらく調査に当たっているんだが、その術の媒体が見つからない。あんな複雑で厄介な術を毎度自分の力を使って発動するのは体力が持たねえだろうからな。日下先生が複雑で厄介というほどのもの、相当に高度なものなんだわ。お前らを不安にさせないためにも内密に探していたんだが、もうこうなった以上話すほかねえな。でしたらなおさらです。このまま放ってなど。それは自分の身をしっかり守れる奴が言う言葉だ。放っておけない？バカ言え。お前が言って何になる。日下先生の言う通りかもしれない。でももう一度言おう。お前たちでも勝てない。また遭遇する危険性もあるというのに町になんか出せるわけないだろう。おうおう、あいつもまだ青いね。さて喉はどうだ。どうとおっしゃられても別にと思う。いいや、さっきから声が出にくいんじゃねえか。でもそれは泣いているからじゃねえよ。喉熱いだ。焼けてんだよ。言霊を使うことで声帯に負担がかかっている。声帯に。言霊の能力のせいだろう。声を使うからな。そこにどうしても負担がかかっちまうんだろう。普通に声を出すのとは違う。能力を使うという負荷がどうしても喉にかかるんだ。喉が痛いと思っていたのは単純に喉が焼けていたからだったの。闇雲に毒音することでむしろ自分の首を絞めていたわけね。やっぱり前例がないっていうのは不利だわ。しばらく戦うな。これは心配をして言っているわけじゃねえ。忠告でもない。
命令だ。ですが、あのはぐれ鬼放置できません。だって、あんなのが野放しになっていればまた誰かが死んでしまうかもしれない。もう二度とあんなことにはさせないわ。あのはぐれを倒さないと、住吉さんの仇を討たないと。言っただろう、どちらにしてもお前と先住院、その他の主も鬼もしばらく町には出さない。少なくともその鬼2体が討伐できるまでは絶対にだ。でも何にもできねえガキがデモでも言うんじゃねえ。大人の言うことは黙って聞け。とにかくこれは絶対だ。こうしている間にも被害が出ているかもしれないのに、私はこんなところでじっとしているだけなの。私は何のためにここにいるのよ。お前はしばらく保健室で安静に。嫌です。ああ？絶対に嫌です。おい！